Hello everyone. Thank you for coming. Thank you for connecting with me. Thank you for connecting my field right here, right moment. はい、皆さん。ロサンゼルスのマサミライトです。一日を始めるアファーメーションをお届けしたいと思います。あなたが一日を始める前にできるだけ早くこのアファーメーションを聞くようにしてください。朝聞ける人は朝聞きましょう。もちろんそれぞれの時間で一日のスタートの時間は異なります。夜のお仕事やお昼からのお仕事の人、皆さんが起きて一日を始める、新しい一日を始める、そんな時間帯にできる限り早くこのアファーメーションを聞いてください。好きな時に聞いてもいいし、毎日聞いてもいいです。あなたにとって最高の一日を始める、そんなアファーメーションでお届けしていきたいと思います。 Let's get started everyone. Good morning.おはようございます。今日も感謝の言葉で一日をスタートしてみましょう。感謝の思いはあなたの人生をさらに高め、幸せで満たしてくれ、あなたの大好きな人生を歩む導きを最大限に与えてくれます。リラックスした状態でこの一日の始まりのアファーメーションをゆっくりとした気持ちで、仕事、通勤、学校の送迎などメディテーションのように聞いたり、ただ家事をしながら聞き流ししたり、いずれでも大丈夫です。もちろん目を閉じてゆっくりと皆さんのマイタイムに活用くださってもベストであり、あなたにとって一番のベストタイムはあなた自身がわかるので、好きな時に聞いてください。聞くたびにあなたの潜在意識にしっかりと記憶されていくので、どんな状況で聞いてもそれがあなたにとってその日のベストリスニングになることでしょう。朝の浄化も終え、アクエリアスハウスのボルテックスの一番高い陰陽のバランスルームにて録音をしているので、エネルギーもそのまま届くはずです。今この現在、キャンドルも焚き、浄化のキャンドルも含め3つのキャンドルの炎にも包まれた状態で、ベストタイムとコンディションでエネルギーもお届けしていきますね。では始める前に、アトランティスエネルギーという私が長年にわたり使っている愛、感謝、守護のエネルギーも最初に入れていきます。用意はいいですか？深呼吸できるならゆっくりと深呼吸をしてください。聞き流しをしている方は、聞きながら何度でもどのタイミングでも深呼吸をするといいです。それでは注入していきますね。それではアファーメーションを唱えます。私は今日の日を迎えられたことに感謝します。私は自分自身に感謝します。私の体、いつも健康でいてくれ、綺麗でいてくれ、ありがとう。心から感謝しています。私の家族に心から感謝しています。パートナーと呼べる存在の人、
配偶者たち、深い愛でつながっている存在に感謝します。我が子と呼べる存在の子たちに感謝します。大好きな友人の皆さんにも感謝します。マイペットファミリーやご縁があり出会ったペットちゃんたちにも感謝いたします。私を取り巻くこの地球環境のすべて自然、動物たちに感謝します。ご先祖様たちにも感謝します。出会ってきた方々のご先祖様、ご縁をつないでいただき感謝いたします。マイペットファミリー、または友人たちのペットたちも含め、彼らの動物のご先祖様たちに感謝します。あなたたちのおかげで心温かい愛あふれるあなたたちのペット子孫にお会いできました。ありがとう。この地球の野生の動物たち、彼らの先祖たちにも今日のこの星を支えてくれ、心から感謝します。今日も最高の日になる。今日も一日ハッピーに過ごそう。今日も私を生かし支えてくれる人、環境、物、すべて私のライフを生かしてくれるすべてに感謝します。体を生かし口にするすべての食べ物にも飲み物にも感謝します。水たちを私の代わりに細胞の奥深くまで水を飲むたびに健康にしてくれ、きれいにしてくれ、ありがとう。今日はどんな素敵なことが起こるのだろう。今日も素敵な出来事が私を迎えてくれる。今日も良い波動とハッピーなエネルギーが私のもとへやってくる。こんな素敵な思いで私を包んでくれ、宇宙よ、神よ、心から感謝いたします。今日も最高にハッピーな人生を与えてくれ。ありがとう、ありがとう、ありがとう。光と愛に包まれ、私は幸せです。今日も人生で最大、最高のハッピーな日。I love my life. 私の人生が心から大好き。I love myself.今日も私自身が大好き。私の人生で出会うすべての存在が大好き。私の人生すべてにありがとう。今日も素敵な一日を送ってね。 And promise me love your life.あなたの人生をもっと好きになることを今ここに約束ください。Go ahead, everyone. Have a greatest day of your life. ライトフィールドのシャンペーンエネルギーで包み、そして終えていきます。Have a beautiful day. Love and light. 沖縄生まれ。ロサンゼルスのマサミライトでした。Thank you everyone. You guys are very beautiful and amazing people. Thank you for being who you are. あなた自身でいてくれてありがとう。